こんにちは、まいです。今回はズボラな人ほどミニマリスト向きな理由をご紹介します。ミニマリストってきっと几帳面で丁寧に暮らしている人なんだろうな。そんな風に思われがちな気がしています。でも実際の私はというと、片付けは後回しにするし、できれば掃除もしたくないズボラ人間です。家事はどうしたら減らせるかをいつも考えています。そんな私でも続いているのがミニマリズムです。むしろズボラだからこそミニマリズムが合っていたんだなと感じています。今回はズボラな私が実際に楽になったことをもとに、その理由をお伝えします。片付けが苦手、できれば家事は減らしたい、そんな風に感じている方の参考になると嬉しいです。それでは行ってみましょう。まず一つ目は、探し物がほぼなくなるです。私を含めたズボラな人の典型だと思うのですが、家の中で物をなくしてそのまま見つからないということはありませんか？なくすたびに同じものを何個も買う羽目になったり、カード類は手続きをして再発行してもらったり、そして忘れた頃にひょっこり出てくるみたいなこともよくあると思います。私はリップクリームはなくすたびに買っていたので、ミニマリストになる前は使い切った試しがありませんでした。社員カードや USB もよくなくして汗がドバドバ出るほど焦ったりしたこともありました。でもミニマリズムを取り入れると、そもそもの持ち物が少なくなるので、どこに何があるかが圧倒的に把握しやすくなります。さらに置く場所も自然と固定されていくので、探すという行為自体がほとんどなくなっていきます。結果的に探し物がなくなるので、部屋中を焦って探し回ったり、慌てて買い直したり、再発行の手間もなくなりました。とはいえ例外もあって、この前家の中でマイナンバーカードをなくしてしまいました。申請手続きのためにデスク上でマイナンバーカードを使ったことまでは覚えているのですが、その後どうしたのかわからなくなって、家中ひっくり返して探し回ったら棚の隙間から出てきました。犯人は我が子でした。久々の探し物で、しかもマイナンバーカードだったのでかなり焦りました。なのでミニマリズムで探し物がほぼなくなるです。2つ目は掃除が楽になるです。ズボラな人にとって立ちはだかる大きな壁は、実は掃除そのものではなくて、掃除に入るまでの準備かもしれません。床のものをどかしてテーブルの上を片付けて、やっと掃除できる状態にするまでが万里の道。運よく気分が乗って掃除しようと思っても、その工程が思い浮かんだ時に、今日のところはやめといたるとなります。ミニマリズムを取り入れてからは、そもそも床に物がない状態がベースになりました。なので掃除しようとなったら準備なしでそのままスタートできます。思い立ったらすぐできるので、ちゃんと時間をとってやるものではなくて、ついでにやるものに変わりました。
お湯が沸くまでの間にちょっとだけとか、家を出るついでにさっとみたいな感じです。それに汚れがたまる前に動けるので、専用の道具や洗剤を使った大掛かりな掃除をする機会も減りました。以前は毎回大掃除のような感覚だったのに、今は思い立ったらすぐに取り掛かれるようになるまでハードルが下がっています。この差はかなり大きくて、ズボラな私でもこまめに掃除ができるようになりました。3つ目は、片付けなくても散らかりにくいです。先ほどの話と似ているのですが、今度はズボラなのになぜ物が散乱しないのかという話です。物が多い家だと一度散らかってしまうと元に戻すのが大変になります。その大変さから今度やろうとなって結局散らかったままになんてことになりがちです。しかし物が少ない暮らしだとそういうことにはなりません。そもそもとして散らかるものが少ないというのが前提としてあります。それに多少片付けをサボったとしてもすぐ元に戻せます。片付ける時もまあこれぐらいならすぐ終わるかと思えるので、心理的なハードルが低く行動が起こしやすくなるのも大きいです。実際子供がいるとおもちゃが床に散乱しているのは日常風景なのですが、出かける時にロボット掃除機をかけたいので床のものは片付ける必要があります。それでもささっと取り掛かって片付けられるのは昔の自分からしたら考えられないことです。このあたりもミニマリズムの恩恵を感じられる大きなところです。4つ目は家事の量が減るです。なんといってもズボラ人間にはこれが一番助かります。物が増えれば増えるほどそれに紐づく家事も増えていきます。逆に物が少なければ自然と家事が減っていきます。ミニマリズムを実践しているとやらないといけないことが減っていくと考えています。例えば洗濯物を干す、食器を洗う、床を掃除するなどの王道の家事は家電に頼ればやらないといけないことから代わりにやってもらうものになります。他にも服を畳む、シャンプー類の詰め替え、子供のおもちゃを片付けるなど、いわゆる名もなき家事はそもそもやらないように日々試行錯誤しています。具体的には、洋服はきれいに畳んでしまってもどうせまた引っ張り出すのでかけるか放り込むかです。シャンプー類の詰め替えは詰め替え自体をそのまま使えるようにしています。子供のものもとにかくカゴの中に収まればよいでポイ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 投げ入れているだけです。家事を大変にする要素として全部ちゃんとやろうとするがあると思うんです。以前はちゃんとやらなきゃと思いすぎて結局続かなくなることが多かったなと感じています。今はそういった思い込みにとらわれず、少し雑でも自分が続けていける仕組みにすることで家事に圧倒されることが減りました。5つ目は決断疲れが減るです。人間の脳が1日に下せる質の高い決断には限りがあり、判断を繰り返すほど後の決断の質が落ちていくそうです。例えば今日は何を着よう、お昼は何を食べようか、これは使う、捨てるなど、
日常の中でたくさんの選択をしています。一つ一つは小さいですが、積み重なると膨大になり、後にいい判断ができにくくなるということです。今思えば、あの頃は決断疲れで良い判断ができていなかったんだな、なんて思うことは正直ないですが、少なくともズボラ人間の私は、今日は何を着て何を食べようかなと考えることはなるべく減らしたいと思っています。幸いミニマリズムは意思決定を減らすのにうってつけです。私の場合、服は少ないので何を着るかで迷うことはなくなり、物も少ないので手放すかどうかに悩むこともあまりありません。それにシンプルに暮らしていると自然とルーティーンも決まってくるので、今何をするべきかみたいな判断もいちいちすることは少なくなりました。私はこうして温存した決断力を外食する時の何が一番美味しそうかや可愛い服を見つけた時の買おうかな、どうしようかなに使っています。6つ目は管理コストが減るです。ズボラな人間あるあるだと思うのですが、私は日常的に使うものの在庫やお金をどれくらい使っているのか細かく把握するのが苦手です。家計簿をつけたりして確認するのも大事なのはわかるけれど、面倒で続かなかったりします。そろそろなくなるはずと思って買った洗剤が家の奥からひょっこり2本出てくるみたいなことが起こっていたし、サブスクも気づいたらずっと入ったままで、これいつから使っていないんだっけとなることもありました。こういう小さなうっかりや後回しが積み重なって自分の生活を苦しめています。ミニマリズムを取り入れると必要とされるものが減るので、当然買うものも限定されていきます。そうすると家の中にある在庫が見えるようになっていきます。結果として無駄な買い物も減っていくようになります。物もそうですが、サブスクなどのサービスも量が多いことが管理するコストを増大させています。まず自分が管理できる量に減らすことがミニマリズムで最初に目指すところかなと感じています。はい、以上がズボラな人ほどミニマリスト向きな理由でした。頑張って片付けるとかきれいに整え続けるというよりも、そもそもやらなくていい状態を作っていくこと、その結果として片付ける回数も掃除の負担も判断する回数も減って、頑張らなくてもいい生活に近づいていきます。気合や根性ではなくて自然と楽になる仕組みに変わっていく感覚です。無理なく続けられる形に整えるという意味で、ミニマリズムはズボラな人にこそ向いているのではないかと感じています。この動画が面白かったよ、参考になったよと思っていただけたら、グッドボタン、チャンネル登録、コメントいただけると嬉しいです。あと、ボイシーでラジオ配信もやっています。ラジオではミニマリズムや日頃の気づきなどについてゆるっと話しています。概要欄にリンクがありますので、ぜひ聞いてみてください。最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。